次にジェルポリッシュのカラーリングをご紹介いたします。ジェルポリッシュは地爪のフローター、チップオーバーレイ、スカルプチャーなどの上に施します。あらかじめベースを作っておきます。次にジェルポリッシュを用意します。ジェルポリッシュはよくかき混ぜてから使用しましょう。今回は二度塗りの方法で仕上げます。ネイルポリッシュを塗る要領で爪全体にジェルポリッシュを塗っていきます。キューティクルライン、サイドライン、フリーエッジをしっかりとガイドラインを引くように塗っていきます。1分間硬化します。2度目のジェルポリッシュを塗っていきます。てっぺんをカバーしながら色ムラの調整を行います。ネイルポリッシュと違い、ジェルポリッシュは厚く塗る必要性はありません。3分間硬化します。未硬化ジェルを拭き取らずにクリアージェルを塗りトップコートします。30秒硬化いたします。未硬化ジェルを取り除きます。手を洗っていただいた後、キューティクルオイルを塗布し、軽くキューティクルのマッサージをし終了となります。